ヒューハコはフィンランド南部の湖、ピルカンマーケに位置する。名前は現代のフィンランド語で聖なる湖を意味する。もともとは教会の湖を意味していたものと推定されている。ラテン文字の C の形とも表現されるように西側に湾曲したこの形状をしており、湖の北東岸にはタンペレ、北西岸にノキアが位置している。また南端には レンパーラが所在する。ネシコに橋を発し、タンペレの街中を通るタンメルコスキ川が北側から流入し、さらにバナヤベシコの水が南側から流入している。そして、ノキア近郊のノキアンビルタ川から西に向かって流出している。タンメルコスキ川が原因で北側に存在するネシコと比較して、ピョハコの水は暖かく、不栄養化が進んでいる。そのため、 多様な生態系が構築されているが、一方で、水の汚染が進んでいる。湖面の標高は77メートルであるため、上流の根コとは18メートルの標高差がある。面積は121.61平方キロメートル、最大水深は46メートル。湖内には多数の当初がある。なお、フィンランド国内や過去に、フィンランド領だった地域には、同盟の湖が、 複数存在する。ABC Finish Environment Institute Finish Lakes Larger than 40 Square Kilometers Archived 2011年7月25日アット The Wayback Machine ありがとうございます。